葬儀、10年以上が経過しているということの中で、はい、なかなか、それぞれの人たちの意識の記憶の中から、まあ、薄れてきている、まあ、こういうこともあるというふうに思いますが、改めて、駅頭で宣伝歌を使いながら、地域の、そして駅周辺の皆さんに PR してまいります。それで私は常に街頭報道での宣伝の時に、この葬儀は労働組合を潰すための偽装倒産であったということを常に申し上げてまいります。そして今日の集会、この場での報告でも、先ほど冒頭乗務員の労働組合が報告してましたけれども、謙虚にしておもらず、さらに努力ってこういう言葉を残して、経営破綻、そういう名目で食い物にしているビジネスが存在している。そしてそれが日本の社会の中で4億ですよ、JAL を始めとして日本一、世界一、そういう世界が広がっているんだということを、まあ、伺いまして、改めてこの JAL の経営破綻、それがいかにデタラメであったか、偽装であったかということが明らかになったというふうに思います。本日参加される株主の皆さんも、ぜひ今の JAL の経営働きぶりについてきちっとものを申していただきたいというふうに思います。 JAL の経営者は、この問題については解決したいんだということは口では言ってますけども、ランキリーのスペシャリストです。具体的な行動を示しておりません。こんな凄腕パイロットを、ぜひ今日の総会でそのこともと鋭く追求していただきたい。